おはようございます。しんのすけでございます。やってまいりました。なんとサミーのショールームでございます。はい、こちらハードボイルド、もう見ての通りでございます。このハードボイルドが4号機当時あった時期がなんと20年前ということで、20年ぶりにですね 6.5 号機として、ジョニーが復活したということでございまして、なかなかしんのすけイコールハードボイルドって結びつかないかとは思いますけれども、今回20年前の思いに馳せながら、思いを馳せながらですね、打っていきたいと思いますんで、10月3日の導入楽しんでほしいと思います。やっていきましょう。ざっくりね、液晶とかは4号機の当時のあれよりもやっぱりでかくなってますね。でリールもやっぱ幅でかくなってます。これゲームセンターなんかの古いあのパスロー打ってもらえると分かると思うんですけども、とりあえず打ちます。なるほど、これ音大丈夫ですか。まあ打ってみましょうね。はい、大丈夫ですね。あ、なるほど。1個あげる。これおもむろに俺バー狙ったけど、バーでよかったのかな。ちょっとあげましょうか。うん、これぐらいの方が貼れるんで。ああ、これ覚えてるよ。はい、これ右下段リプレイでリーチ目じゃないか。惜しいね。いやこれん、でもこんな簡単にリーチ目って、確かねこれでリーチ目だった記憶があるんだよね。ちょ、大丈夫？演出なしとかでリーチ目出る？大丈夫？出る？出るよね。ハードボールで出ない、出ないのであかんね。うん。ちょ、待って。右レール追加引き込み 100%？ あ、思い出、あ、はーい。なるほど。ちょっとこれリーチ目臭くない？あー、なるほど、なるほど。で一応通常時は第一停止左リール推奨とのことでございますので、間違っても中右リールは押さないようにしてください。何かしらのペナルティがある可能性があるんでですね。ただし一つだけ、変則打ち中押しだ右押しだやってもいい場面があるということでございます。スナイパー、これ正式名称の演出出てると思いますけど、スナイパーの時は疑似遊戯なので、中リールに脂っこい出目を狙う、右リールに、下段赤7を狙うとか、まあいろんな楽しみ方ができるんじゃないかなと思います。ちょっとね全然20年ぶりなんで、さすがにプレミアでほらよく出てたじゃないですか。今1ショートしましたね。ここ1ショートしましたね。1ショート外れはあんのかな。こんな揃ったら演出発展したりするのかな。なるほど、バーボトルボトルバーベルベルで8枚役ですね。ああ、左リール3択ですね。さては思い出しました。それすら忘れてるっていうね。覚えてた、覚えてた。すんげえ滑った。これは3枚ベル、3枚ボトルですね。なるほど、女揃った場合は子役対応と。で今情報が入ってきました。あ、左リールのチェリーはバーの下のバー、あとは白7のハードボイルドって書いてない方の白7、要は下の白7ですね。これがチェリーの代用になってるということでございますんで、もう左リールはどこを狙っても基本的には OK です。あった、ちょっと待ってください。これはあれですね、チェリーはリーチ目的な感じでいいかな。どうですか。ちょっとやってみましょうね、やってみましょうね。おっと、もお、ちょっと待って、 BB って当たりじゃねえのか。 BB 当たりだよな。え、左リール一角でしたよね。ですよね。だ、今のリアクションで合ってましたよね。合ってましたよね。チェリーだと思ったんでしょ。これでもう一角だったっていうね。もう、うん、なんか記憶になんかあったからリアクションは合ってたと思うのよ。だからちょっとケツの方は切ってもらってリアクションを
だけやってもらって。さあやりました、ボーナス合算が設定6で150分の1ぐらい、一方の6が、1が188、190分の1ぐらいというところの何か、ああ懐かしいっすね、ジョニーがいて、ニーナがいて、ナナちゃんがいて、ちょっとその他ジョニーガールですね。はい、でこれはもう狙ってっていいのか、もう揃うのかな、あもう揃うんだ。はい、で白白白でビッグボーナス300枚取れますんで、でまあしっかり言っときますけど、リール振動してます。これは疑似遊戯になってございます。だから実質的にはまあ内部的な AT を疑似ボーナスでボーナス300枚がこうっていう見せ方をしてます。で通常のビッグチャンスの後はいわゆるバレットラッシュ AT の突入抽選があると。ああ懐かしいですね。ああ色押しね、白8枚。ああなるほど、このはっきりした英語のあれだよね。はい、ちょ赤な声な、うん、なんすかこれ、なんすかリプレイですね、ジャックインですね。はい、とりあえずジャックインさせます。ちょっとジャックインが意味わかんないという人いらっしゃるかと思うんですけども、ビッグボーナスは3回ジャックゲームと呼ばれるものができる。でジャックインフラグを引くと、まあ、ジャックイン、左から押すとジャックインで、右から止めて外すとジャックイン外しと、で、獲得枚数を伸ばしていくっていうゲーム性になってます。長いね。あ、ジャックゲーム12ゲームあるんだ。やっぱその辺の感覚は廃れてないですよね。僕も4号機の時ってジャックゲーム8ゲームだったんですよ。だからジャックゲームがすごい長いなと思った。12ゲームあんだ。うん、はい、ジャックインね。で一応その子役ゲームの最中ジャックインフラグを3回引くっていうのがこれデフォなんですけれども、場合によっては3回ジャックインフラグが来ない場合がある。その場合はパンクっていう現象で、あのメリットがありますね。で正式なメリットを書いてると思いますけれども、ちょっと待って、今のナビの音ファイヤーって言わなかった？ファイヤーですよね、ですよね。わかんないか、このファイヤーの厚さわかんないか。レッドじゃないんだよ、ファイヤーっつってんだよ。ここのセンス、その当時ハードボイルドをこう熱っぽく打ってた人たちはファイヤーなんですよ。普通レッドでしょ、ファイヤーとは言わないでしょ、レッドのこと。いや、なんて？ほら、白7をホールドアップだよ。なんていうのかな、当時20年前その赤は赤っていうし、中は真ん中っていうし、そういうなんていうか対象のものに対してストレートに言うのが当たり前だったところ、ホールドアップだよ。わかんねえかなこれな、このセンスなんだよハードボイルドって。ファイヤーだよ。いや分かってくれます？当時なかったんですよこのセンスは。このセンスなかったんですよ。ちょ本当赤危ない、本当赤危ない俺。落とした？あこれあれか、ジャックインリプレイアスですね。右中を外して白72連を枠内、ちょっとごめん俺ね横から見てると見えないから、いい
お前ら今、編集してリプレイ配信する絵見せるって思ったろ。なわけあるかい。ちゃんとガチでやってんだよこっちは。熱っ。これなかなかね、どうせハードボイルドのリプレイ外してしよう成功してる動画しか上がってないと思うんですよ。失敗しますからね、気をつけてください。ほいで失敗すると通常300枚取れるところが要は40枚損したってこと。いい。懐かしいねこれ。これダメだろ。いやダメだよね、そっから跳ねることあんだ。ラッシュで止まりましたんで、ここから純増 0.8 枚のバレットラッシュと呼ばれる AT を消化しながら、またボーナス当選を待つという感じですね。いや、やったね。で、これ50ゲーム1セットらしいんですよ。で、当時のハードボイルドもそうだったんですけれども、AT、ART を消化しながら、内部的にボーナスが成立すると、そのボーナスを、当時は ART 中に内部ストックしていて、50ゲームの ART が終わるとそのストックされたボーナスを放出するっていう、そういうゲーム性だったんですね。で、今回の 6.5 号機ハードボイルドもそのゲーム性を踏襲して、まあ厳密に言うと疑似ボーナスでその挙動をうまく見せているっていうことなんですが、AT 中にボーナスをストックして300枚ボーナスでブーストかけて増やしていくっていう。で、当然それ1個じゃなくて2個3個ストックする場合もあるというところで、ちょっと考えられないブーストもあり得るっていうことですよね。で、ちょっと思い出しましたよ。で、当時要は AT 消化中にボーナス当選した場合って、その AT 消化後にストックさせて最後に出てくるんですけど、例えばこういう外れ目とかでボーナス当選の可能性あったんですよ。当然この外れ目がリーチ目だったりする場合もあって、1枚役じゃないですか。で、今昔は4号機でボーナス同時当選っていう、子役とボーナスの同時当選っていう概念がなかったんですけど、今 6.5 号機ですから、これ1枚役でボーナス当たってる可能性もあるよね。あるよね。どうなの。ヒットね、はい。でもっと言うとリプレイとかチェリーとかでも同時当選重複当選すると思うんで、AT 消化中のこれ本当赤棚危ない、これ AT 消化中のチェリー揃いでありリプレイ揃いっていうのも熱いですよね。で、何かしらおそらく、まあ例えば今の外れ目1枚役のもなんかも熱いしね。だ、俺思い出したわ。4号機のハードボールで打ってた時に、そのバレットラッシュ消化中に何回ボーナス当選のある出目、あるボーナス当選がある出目を引いたかっていうのをカウントしてました。うん。で、確かそれの表もなんか作った気がする、雑誌とかで。ART50 ゲーム間にこの出目が出た時のボーナス期待度みたいな。まあどうでもいい、そんな消化すりゃええやんっていう話なんだけど。ああ、いい音だね。あ、これいいね。ちょっとこういう安心感あるタイプの 6.5 号機は初めてなんじゃないですかね。今ようやくねヒアリングができました。バーの時はブラックアイ言ってますね。ブラックアイ合ってるよね。
今ペルーいるんだけど合ってるよねもうあれ、まあ、パワハラみたいになっちゃったじゃんかよお前。ほらブラッドアイって言ってるって。これ正式にはあダイナマイトですか。ほらブラッドアイって言ってる。ブラッドアイって聞こえるよね。だいぶあのブラッドが打ちたいみたいですねこれはホールドアップだよね。ホールドアップだね。さああと5ゲーム。一発共通ベルがありましたけど果たしてっていうとこですよね。ああ一発どこじゃないですね。これ4回目だ。共通ベル4回目。ちょっと待ってリーチ目っぽいね今のもね。しれっとあった。これは当然白7スイカ白7狙うだろうよ。はいはい。チェリー、チェリーは強調弱者の概念ない。チェリーは単純にチェリー、ボーナス同時当選してればいいなっていう50ゲーム目。であのバラットラッシュなんですけど最大20回までの20セットまでの振り分けらしい。お前に構えるって。うん、最大20セットまでの振り分けで、まあ、最大20セット50ゲームかければ当然1000ゲーム AT が最大で、まあ、こうやって単発1セットで終わる場合もあるし、まあ、サミーだと結構奇数の振り分けが多いんですね。あの昔から14の時も1、3、5、7、11超えるともうその後均等で何セットいくか分かんないみたいないう厚さがあったんですけど、多分まあまあサミーということでは近しいところはあるのかなと予想しますけど、これは最低ですね。これ最低ですね。逆転あったりするんじゃないの。ああないですね。ああで最後の方で気づいたんですけど、ここの色がねおそらく変わってったら何かを示唆してくれるんじゃないかなって思うので、この後はその辺りにも注目して打っていきたいと思います。はいはい、2セット目でございます。ちょっとね人がショールーム内多かったんでマスクしてましたけど、今もうペルペルとあと1人しかいなくなったんでちょっとマスクを取って、お送りしたいと思います。よろしくお願いします。さあじゃあ2セット目参りたいと思いますね。だいぶ思い出してはきた。あ中リールは白7を目安にスイカを狙うようにしてください。これ3枚役出る。はいはい、やっぱりねルーレット、あなるほどこれは熱いな。滑った。あこれも二角でしょ。今までまあたかだか100ゲームぐらいしか回してないですけど、ユーゾロイってリプレイだったんですよね。リプレイテンパイしてないんで、うわ脂っこ、しかも揃ってないっていうこの憎いねこれ。はい、2回目のボーナスいただきました。参りましょう。んどうやら白頭じゃ、うわ懐かしい。そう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 、ああ今6枚得したね俺。イエスアイドゥ。あーいいねこのあっさりさ加減。通常バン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 ドーンみたいな感じじゃん最近のパスロってうーん。さあビッグ、あーここもちょっと懐かしいね。まあ疑似遊戯なんて実際払い出しはないんですけど、しっかり払い出し音があるっていう。熱い。レアクだな。スイカ。
ああ、なるほど。バーの2連バーの下のバーがチェリーの代用になってますんで、チェリーですね。まあだから左リール意思を持って狙うのもいいんですけど、何も考えずにレイアク期待できるときは左リール止めるっていうのもいいかもしれないですね。はい、でこれジャックインなんですけれども、3回要は小屋ゲームをマックス使いたい人は目押しが自信なくてね、保険外しすることができますね。その場合は右リールから適当に押すだけで外せるという話でございます。僕はやりますね、今のところ。まだ成功したことないから。あ、まずい。はい、ということで、1回保険外しをご覧入れたために、60枚足りませんね。なんとなくやっちゃったんですけれども、このボーナス後の AT 抽選ですけれど、ボーナス終了後第三停止を離した瞬間に AT 抽選振り分けまで行われるということでございますので、ここをしっかりねじってねじって離すもよし、インパクトを狙ってこう離すもよし、まあいろいろ皆さんの話すタイミングで、とにかく話すタイミングに AT の抽選並びにセット数の振り分けが行われるっていうことを覚えておいてください。はい、という感じの2セットでございました。さあ場面変わりまして3セット目でございます。ちょっとねまだ見せてられないのが AT 中のボーナストックからの1ゲーム連なんかを見せてないんで、そのあたりをお見せできたらなっていうふうに思います。でとにかく設定6合算でざっくり150分の1で1で188分の1ですから、まあ、引けるときはサクサク引けますよね。でしっかりとボーナス後の AT を持ってこれるんであれば、50ゲームであり100ゲームであるっていうのは、そのコインを減らさずにプラス 0.8 枚ずつさせながら消化できますから、とにかく1回目の初当たりでしっかりと AT を取ることですよね。そうすると意外となんだかんだ打ってる時間ずっと遊べちゃうっていう可能性の高い機種だと思います。だからまあ忖度なくいくお話しするんであれば、今時のその 6.5 号機ね、まあ、いわゆるメイン機種あるじゃないですか、カバネリはじめ、サミーのカバネリはじめ、人気どころがあるじゃないですか。で抽選でそれ取れなかった、いや待てよ、ハードボイルドあるぞと、ここでしっかりと、時間潰して忖度なく言いますよ。でやるもう第一候補の台ではあるのかな。だから一時期の 5.9 号機ディスカップがそういう位置づけだったと思うんですよ。あれメイン機種座れなかった、でもディスクアップあるから俺は大丈夫、そういう位置づけになりそうですよね、このハードボイルド自体は。で当然ね、ある程度その最高設定6が期待できるようなシチュエーションであれば、もう1でも完全技術介入で 100% 超えるっていう話ですから、ハードボイルド自体ね、この機種自体がこれ6なんて打ったら大変なことになるでしょっていう、そういう楽しみも増えますよね。だからすごい幅が広がると思います、ハードボイルドを覚えるとですね。で実際20年前のハードボイルドも、まあ、そういう位置づけの機種ではあった。当時は例えば猫で小判とか、ダブルチャレンジとか、もうそれこそサミー系のいわゆる AT 機、もう瞬発力がやばすぎる AT 機がたくさんあったんですよ。もう需要もあったし、そんな中でちょっとボーナスのストックで1ゲーム連で放出するよっていう、ちょっとゲーム性の色味が違う立ち位置だったんで、このハードボイルドもだから、まあ20年経った今もそういう立ち位置に来るっていうのはジョニーすごいですよね。
逆に。ちょっとボーナス払い揃えね、最速察知手順を教えますね。左リード下段に赤7で、白7が滑ってきたら白7頭と。でもし赤7が下段止まった場合は右リードにバー狙えば、赤バーの場合はバー止まるし、赤滑ってくるしって、これが一番早いらしいですから、やってみてください。はい、このジョニーが倒れた位置によってもっていう、これは変わんないのかな、さっきと同じだな。お、2ショートを初めてした。おお、ダイナマイト、これはダイナマイトだ。はい、たら左下段に赤7を狙って、ああ、はい、まあいいわ。で右リールにバーで赤7まで滑ってくれば赤7に角と。よし、オッケー。ちょっと待って、これでいい。はあ、はあ、はあ、で、まあリプライアイス成功、3回目のジャックゲームをリプライアイス成功して、ジャックインフラグ持ち越し、要はストックすると、ここにリールバック下にヒットって出ますね。はい、押し順ミスるっていう、本当やるんですよ最近、押し順ミスるんですよ、びっくりするんでね。まあ、1回成功すりゃね、セクシー。ちょっと枚数少ねえな。で、持ち越した、要はストックしたジャックインフラグを、子役ゲーム40ゲームの最終ゲームに放出と。で、ビッグボーナスの最終ゲーム第3停止ボタンを離すときに AT 抽選並びにセット数の振り分け行われますんで、そこはちょっとセンスが問われますよね。今僕はもう全てを包み込むボタンを、これ入ります。あ、これいいんじゃない？ほら、遊んでるからこれいいよ、こう跳ねるよ、ほら、こうでしょ、 50% だよね5セット目参りたいと思います。はい、マジか、2ショート、これスイカか、あ、そうか、左リール2連7、文字の書いてない方の白7はチェリーの代用でもあるんで、この時点でチェリーの可能性、2枚チェリーの可能性もあるんだね。あー、チェリーか。でも3ショートチェリーって強そうじゃない？お、なんか強そうな、あれ今のエウレカの音じゃね、エウレカの音だよね。おお、あ、これがあれだよ、疑似遊戯だよね。これはいろんなとこ、これ当然そんなの こっちにないでしょ。セクシー、うぅ、レッツゴー、なるほど、あー、これは素晴らしい。あー、いいね、チェリーでも当たんだね、同時当選だ。さあ、何回目だ、5回目の正直。
ワンパンすると AT 当選確定っていうのもあるんだよね。でそういうのも合算しての 50% かな。そう考えると今3回連続で外れたのも納得がいくんだけど、若干 50% 足んないとかあるかな、どうかなね。ただ納得するよね。で要はこっちのスーパービッグの分の確定の分も加味して考慮して 50% だった。それ質問した方がいいね。熱っ、お滑ったよ。スイカか。お、ああ、え、あ、リプレイだねこれね。へえ、リーチ目リプレイで、これでここつきましたね。で AT 確定だ。こういうパターンもあるんだね。5回目のボーナスで2回目の AT と、で2回目の AT はもうバレットラッシュ確定のリーチ目リプレイが出ました。はい、ああ、ずれるパターンだ。要は2分1パターン。ああ、なるほどね。さあ、まったりと参ります。ここのオーラの色で残りセット数を示唆するっていう話なんですけど、ちょっとさっきと違いますね。青っぽい色になってるんで、ってことは100ゲーム、2セット100ゲームとか、あ、もっと言うと3セット150ゲームを期待できるかな。で20年前の4号機ハードボイルドはせっかく AT 中にボーナスをストックしても消化してる AT を全部消化しきってからじゃないとストックしたボーナスって消化できなかったんですよね。だからハードボイルド1000ゲーム ART とか引いてもその最中にストックしたボーナス1000ゲーム消化し終わったじゃないと確認しようがなかったんですよ。だからそのまま閉店迎えちゃって悲しい思いしたことがあったんですよね、当時20年前は。でも今回の 6.5 号機ハードボイルドは50ゲーム1セット消化し終わった後にボーナスチェックが入るんで、もうその都度確認チェックができるっていう、これがやっぱ売りですよね。新しいハードボイルドの売りだと思います。宇宙だよ。はい、スイカ。これなんかもスイカの同時当選があると思いますので、用意されてると思いますので、来たぜ。なんすか、連打するよ。これで500以上確定かな、うん、スイカ。でボーナスストックだ。へえ、すぐ出てくるんだ。へえ、あ、これね。でバーを狙うと。なるほどね。で当然 AT のゲーム数は当選すれば上乗せと、セット数も上乗せという感じになるんでね。で今 AT 中のビッグ、いわゆるハイパービッグなんですね。このハイパーのランプついて、でハイパービッグ中は通常時のビッグと違って、あのリプレイ外しを自動にしてくれる、ジャックイン持ち越しも自動にしてくれるっていう、で安定的に、一番いい枚数を取れるっていう、そういうハイパーのビッグになってます。ああ、乗ったってこと。ジャックインはもう持ち越してますよってことですね。ああ、そんなことあんの。ハイパービッグはそれが強いんだ。はあ、ハイパービッグ中にジャックインフラグを上乗せする場合があると、そうするとジャックゲーム、要は12ゲーム分の枚数が上乗せされるっていう。あ、これはハイパーだね。また新しいハイパーだと思います。はい、
ちょ待って、エイリアンいるんだが、ちょエイリアンいるよ、ねエイリアンいるんだけど、あ普通にいんの、普通にいんだめっちゃ慌てたわ、普通にエイリアンいんだもん、だってビビるよこれ、普通にこれ知らなかったらみんなビビるって、なんだったら写真撮るぜ、5人いたら5人写真撮るぜ、びっくりしたわー、あーびっくりした、いやいやこれ今正常なリアクションだよ今の、ああちゃんと来るんだね、上乗せした分のジャックゲームです、はい、ああこれはでも本当ボーナスと AT うまく絡み合ったら増えますね、1000枚の波は普通かな、この感じだと、このあっさりさ加減よ、結局ボーナスしてればこう止まる、まあ青なんでね、青なんで、はい、でこれで要は50ゲーム2セット目、まあ3セット目か実質的には、おっいいよースイカ、うん、こぼしたの、おっしゃ、なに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 、ついたんだが、ああこれボーナスか、さっきのリーチ目だったんだよ、うっセクシー、この一瞬の静寂がいいね、ルーレットの前の、うん抜群だわ、すごいなんていうかね、わびとさびをわきまえてるよね、オッケービッグでハイパービッグと AT 中なんで、あーこの音、この音ハードボールじゃないな、ディスカップじゃね今のだよね、うん鉄球打ってんの、ほらバカ言っちゃいけない、誰だと思ってんだよ、いや打たないけどね、打ってたんだよ本当に、最高だよ、最高じゃん、ディスカップ要はジャック外したってことか、これも要はジャック外しだね、要はハイパービッグならではのナチュラルジャック外し、おいちょうど300枚で、まあこれやれば分かるんですけど、もうあっという間の1000枚と、はいあっという間の1000枚ということで、6.5 号機ハードボイルドが持ってるスペックの一端は見せられたんじゃないかなっていうふうに思います、はい、とにかくですね設定6で、150分の1が3で1で188分の1完全技術介入すれば1でも 100% を超えるよっていう触れ込み、かつ 6.5 号機なんで3枚数管理、ワンチャン2400枚を超える塊すら視野に入ってくるというところで、最後はですねプレミアム、せっかくショールームで打たせてもらってます、はい、ある程度強制フラグも自由に入れられる自由度が高いということでございますので、最後は皆さんと一緒にプレミアムを体感してお開きにさせていただきたいと思います、はい、さあそれではせっかくのショールーム、強制フラグもしっかりと自由に送れるというね環境をフルに使いまして、スナイパーチャンス入ってます、この後プレミアムが出ますのでご覧いただきましょう、ね、でまずはリーチ目
で、レギュラーボーナスの果たして何分の1かは分からないですけれども、前作の4号機ハードボイルドは256分の1で、1000ゲーム AT 振り上げがございました。果たして 6.5 号機のハードボイルドどれぐらいなのかは分からないですけれども、レギュラーボーナスの後にこれ50ゲーム1セット20セットの1000ゲーム AT があると。こちら2分の1で、20セット1000ゲーム AT になるフリーズからのプレミアムボーナスでございます。もうこれやばいよね、バケダンだよピョーンみたいな、まあまあやばいよ、まあまあやばい。はい、ということでレギュラーボーナスはまあざっくりこんな枚数になります。でこの後です、当たれば20セット、うわもうレインボー来てる、いやいや赤いとこどうだ、3分の2だよね、3はい、もうめっちゃあっさりで、まあ、フリーズ出てたんだよね。でプレミアムバレットラッシュレインボーですね、セブンフラッシュ出てサミーといえばの、はい、ということで今回の真打ちはサミーショールームさんにお邪魔しましてですね、10月3日から導入されるハードボイルド 6.5 号機、こちらを紹介してきましたけれども、もうすぐです、道中言いましたけれども、もう忖度なく言うんであれば、これドメイン機種に次ぐメインサブ機種になり得る、そんな AT 機だと思いますので、ぜひともですね10月3日以降皆さん振るって一緒に打とうじゃありませんか、ということでまた次回ありがとうございました。お疲れ様でした。